さあ始まりました NGT48 の新潟スイーツ部。今月は私スイズなつきがお送りします。さあ今回のロケが私が部長になって初めてのロケになります。とっても緊張しているんですが、初代スイーツ部部長の本間ひなたさんから受け継いだりさらにパワーアップできるように頑張ります。はい、ということで今回伺うのはおなじみのこちら、じゃじゃーん、マルディカフェさんです。早速中に入っていきましょう。ゴー。初めて会った時は、はい、もうまだキッチンカーのみの販売でしたよ ね、はい、いや私はもう、はい、あの日からずっとドーナツが忘れられないんですけど、はい、もうすごい行列らしくって、はい、どうですか。ありがたいことにたくさんの人にご来店いただいて、ちょっと毎日完売をすることが多くて、すごいね、はい、早速なんですけど、はい、何か一品おすすめをお願いしてもいいですか。はいはい、スイーツなつき嬉しい、ありがとうございます。私のがあの知っているマルリカフェさんのメニューよりなんかさらに増えてますよね。楽しみ。追加した砂糖、わーすごい、急に来た、キッチンカーの時に大人気だった商品を最近店舗でまた始めました。待ってましたこれ本当に美味しいんですよね。ぜひ、はい、食べてみてください。じゃあ早速いただきます、はい、うわ、ツヤツヤだキラキラ光ってますよ。もうドーナツが発酵しちゃいますからね、マルリカフェさんそれではいただきます。これ、うん、やっぱりさっき炙っていただいたからまだあったかくって、はい、もうパリッふわもちが最高ですクリームの甘さとブリュレの香ばしさがすごくマッチしていて、もうさすがマルリカフェさんです。ありがとうございますすごくふわふわで柔らかいですね、うん、そうなんです。あの前回食べていただいた時より生地を少し改良して、うん、なんだってしっとりもっちりな生地になりました。よく気づいてくれ、私の舌は間違っていないぞすごい確かに前はすごくもちもちの印象、弾力っていう感じだったんですけど、はい、今はもうふわっと柔らかく、うん、もう溶けちゃうくらいのふわふわ感がすごく感じられます。でもしっかりもちもち感もあって、うん、もうさらにパワーアップしたドーナツですね。マルリカフェさんは、はい、あの以前キッチンカーで移動販売をしていたと思うんですけど、はい、いつからこちらのお店をオープンされたんですか。12月16日に店舗をオープンしました。じゃあちょうど半年くらい、はい、半年くらい、はい、そうだったんです ねキッチンカーと店舗での一番の大きな変化はありますか。提供数がすごい3倍ほど増えて、そうなんですか。お客様もたくさん来ていただいて、シンカーだと大体8時間くらいの今店舗で半分の4時間くらいで完売するほど、ありがたいことに忙しくさせていただいてます。すごい、提供数が3倍なのに、はい、その半分の時間で売り切れちゃうんですか、はい、ありがたいことに大人気だそれは握手会の列が行列のようなものですよねそうですかそうですね。その人気の秘訣はありますか。
スイスイちゃんのおかげですえ、スイスイちゃんのおかげ？ファンのみスイスイちゃんに出会ってからファンの方もたくさん来ていただいて X とかでもたくさん拡散していただいてでも私もそのマルリカフェさんを発信したきっかけが、はい、もう普通にプライベートでマルリカフェさんに出会って食べて美味しいを発信したらこんなことにもう本当に私も良かったなって思いますちなみになんですけど、はい、今この時期でおすすめの商品などありますか？アイスサンドドーナツが、アイスサンドドーナツ、はい、え、ご用意させて、このドーナツにアイス、はい、もう絶対美味しいですはい、よろしかったら ありがとうございます、はい、すごくないですか、インパクトが。私の大好きなドーナツの中にクリームではなく今回はアイスがいますよ。すごい、バーガーだ。いただきます。バニラの甘さが最高にドーナツとマッチしてますね。これはこのドーナツの生地だからより美味しさが引き立ちます。割と甘すぎずさっぱりしたアイスになってるので、ドーナツとの相性もすごくいいと思います。これはもう夏はアイスではなくてこのアイスサンドドーナツこれに限りますよ皆さん。ホイップみたい。どうですか？ふわふわしてます。え、スイスイちゃんめっちゃおめでとうございます。え、ありがとうございます。え、なんで？おめでとうございます。ありがとうございます。マルリカフェからです。ありがとうございます。お花いただきました。え、嘘びっくり。嬉しい。ありがとうございます。頑張ってください。 ありがとうございます。夢中になりました。おめでとうございます。ありがとうございます。部長になってどうですか？そうですね、まだなんか部長って呼ばれたらはいって言えないくらいなんですけど、でもやっぱりこの部長になる前からご一緒させていただいたマルリカフェさんのおかげですおかげ返しでもそうですね、これからやっぱり新潟のスイーツと新潟を盛り上げるために部長として精一杯頑張りたいと思います。これからも応援してます。 ありがとうございますん？生カスタードを最高に、はい、ぜひやったこちらの生カスタードが私が米百俵フェスで初めて巡り合ったドーナツになります。原点で頂点の人気のご用意しました。ありがとうございます。うわ、帰ってきた私部長になって帰ってきたよ。おめでとうだよ声が聞こえてきた。それではいただきます。爆弾です生地もね、新しくなってたということで、もう幸せの大爆弾になっちゃいましたねちなみにカスタードも少し改良して卵感が強めのカスタードになりました。もう最強じゃないですか極まるー。店舗もできたマルリカフェさん、これからは目標とかこういう風になりたいなというのを教えてください、はい、もっとたくさんの方にこの生ドーナツの美味しさを知っていただきたいので、キッチンカーも含めてなんですけど、2種類もたくさん増やしてこれから頑張っていきたいと思います。わー、もう
私も全力で後押しできるように頑張ります。ちなみに私は4月で20歳になったんですけど、その抱負としてやっぱり今はグループの中で先輩の卒業がとっても多いんですけど、これからは私たち後輩も NGT48 を全力で盛り上げられるように、もうトップを目指して頑張りたいと思います。なのでまるりカフェさんも、はい、もうドーナツ界のトップを目指して、はい、私もアイドル界のトップを目指して一緒に頑張りましょう。一緒に頑張りましょう。ドーナツグータッチ。NGT48 の新潟スイーツ部いかがでしたか？新潟スイーツ部の部活動は BSN ラジオ毎週土曜夕方6時から放送中の日向祭りでも行っています。こちらもぜひお楽しみください。久保田さん、マルリカフェさんとスイスイ、これからも末永くよろしく。ドーナツじゃあ案内しますね。こちらがイートインのスペースです。どうぞ。じゃーん、わあすごい、ここが丸くなってますよ。マルリカフェだからです。机もおしゃれで、机もマルリカフェだから丸いんですよ。メッセージも書いてある。嬉しい。スイスイちゃんへスイーツ部長おめでとうございます。ありがとうございます。